そうですね、はい。キャベツとですね、日本から一応取り寄せしました大和芋を使用してまして、はい、日本の東京の銀座で、同じ味の、お好み焼きを召し上がれます。はい、お待たせいたしました。お好み焼きです。皆様はじめまして、大阪キッチン店長の福士と申します。よろしくお願いいたします。当店ではですね、お好み焼きと焼きそばなど一番のおすすめとしていますが、お好み焼きに関してましては日本から大和芋を輸入し使用しております。で、日本の、大阪キッチンと同じ味を提供できるようにしておりますので、皆様ぜひ足を運んでくださいませ。ランチタイム中ではですね、スペシャルなセットメニューとしまして、低価格で、皆様の、ご家庭などで、親しまれている、生姜焼きなど、ご用意しておりますので、試してみたらいかがでしょうか。当店ではですね、様々なお酒のメニューをご用意しております。こちらのように、焼酎だとか、サントリーウイスキー、響き山崎白州などまたは日本酒だとか、そうですね、こちらの、アンナ、シャンパンだとか、その他外国産のウイスキー、赤ワインなどを取り寄せております。あと日本酒ですって、6種類ぐらいご用意してますので、さまざまなお食事と合わせて、お召し上がりくださいませ。はい。7月15、16に、お盆踊りイベントありますよね。はい。大阪キッチンも出店。はい。はい。7月15日、16日、ララポート店の、4階ブースになりますが、そちらの広場の方にて、当店も、3ブース、出店させていただくことになりました。ご用意してます商品としてはですね、お好み焼きをはじめ、焼きそば、あとは焼き鳥ですね。焼き鳥に関しては僕の方が全力で仕込みをさせていただきますので、ぜひ皆様召し上がっていただきたいですね。はい、はい、でお子様がご来店されると思うので、お子様が楽しんでいただけるようにチョコバナナや、リンゴ飴など、はい、ご用意してますので、はい、あ、すごい、スイーツまで。そうですね、はい、で僕はもうお子様の味方なので、ラムネの方のご用意してますので、はい、はい、もうお父さんお母様と子供でご一緒に、はい、ラムネを開けて、楽しんでいただいて、ララポートの盆踊りを見ながらお食事をして、お父様にはビールの方を飲んでもらって、はい、ご用意してますので、焼き鳥と一緒に、はい、召し上がってくださいませ。皆様お待ちしております。
からは、7月15、16日に開催される盆踊りのイベントについて、ららぽーとのマーケティング担当の阿部さんにお話を、詳しい内容を伺いたいと思います。阿部さん、よろしくお願いいたします。はい、お願いします。はい。今回、ララポート初の盆踊りを7月の15日と16日の土日の2日間やる予定になってまして、時間が夕方の4時から10時になります。はい、でステージパフォーマンスすごいたくさん用意してまして、こちらに、屋上のルーフトップガーデンにステージがあるんですけど、こちらで日本人の、キッズダンスのグループのパフォーマンスだったりとか、あとは日本人の、DJ とシンガーの方に歌っていただいたりとか、あとは、サムライガールっていう、盾のパフォーマンスをしてもらったりとか、あとは、和太鼓翔さんの和太鼓パフォーマンスのこちらで、4時からスタートするクールと、あとは、だいたい7時ぐらいからのクールと、2つに分けて、2回楽しめるような形になっています。はい。あとは、大阪キッチンさんはじめとする日本の飲食店さん中心に、飲食ブースたくさん出していただいて、ここの広場の周りの通路のところに出店がたくさん出る、予定になってまして。この広場を囲う感じですね。そうですね。ここの通路沿いにずっと出店が出ていて、で、後ろの方にもちょっと広場があるんですけど、後ろの空いてるスペースに、日本の射的とか、あとはスーパーボールすくいとか、あとは、そうです、千本引きとか、ちょっとお子さんが楽しめる、ゲームブースをこちらの後ろに、はい。丸い建物の。そうですね。も、来る予定になってます。このサイドが、飲食店が並んでます。そうですね。はい。で、あとは、あそこに、クー&リクさんっていうペットショップの前に、バオバブの木っていうアフリカで、から、持ってきた、大きい木があるんですけど、そこの目の前に、盆踊りの矢倉のステージを組みますので、そちらで、日本人会の盆踊りグループが来ていただいて、そこの周りで一緒に盆踊りを楽しむという。踊るスペースは、こっち側とですね。そうですね。平らな方ってことですね。はい。あそこの、木の周りを回っていただくような形になります。はい。あと、その隣の、区画に、本来、ムスリムの方にも楽しんでいただきたいので、こちらのアウトドアのスペースは、ノンアルコールなんですけど、一部、せっかくお祭りなのでビール楽しみたいなっていう方も多いと思うので、キリンさんとパートナーを組んで、そちらの、後ろの区画の中で、ビールの、あと、日本酒を楽しめるブースも用意してますので、ステージの横、後ろ側ですね。はい。そうですね。なので、せっかく、夏祭りなのでビール飲みたいなと。いうお父さんお母さんはそのビールも楽しめるようになっております。はい。で、あと、浴衣のレンタルもやる予定になってまして、こちらの中にすぐ入るとフードコートがあるんですけど、こちらで浴衣のレンタルスペースをご用意しますので、そこで浴衣をレンタルして、あと、360度カメラっていう機材を置きますので、ララポートでお買い上げでレシート持って来ていただいた方、は、無料でその360度カメラで、浴衣のこう、周りをこう撮影してくれる、プロモーションビデオの撮影みたいな動画を、撮影してプレゼントするという企画も予定しておりますので、はい。詳細はまた、インスタグラムとフェイスブック、ララポートの公式アカウントでお知らせしますので、ぜひ、チェックいただければと思います。はい、ありがとうございます。エントランスのチケットはない？ないです。無料で、はい。無料で楽しめるイベントになっているそうです。はい、では最後までご覧いただきありがとうございました。7月15、16の盆踊りイベント、阿部さんも来ますよね。来ます。私たちも来ますので、ぜひ皆さん遊びにいらしてください。あとチャンネル登録もよろしければよろしくお願いいたします。お願いします。はい、では最後までありがとうございました。待ってます。